はい、じゃあどうも、どうも、こんにちは。皆さん、こんにちは。あ、今回、ファシリテーターを務めます、大阪大学の石割です。同じく大阪大学の焼山です。よろしくお願いします。はい、じゃあもう今回のタイトル、はい、スーパー長文書ワールド。はい、今見てみんなこれなんだって思ってる、ちょっと違いないという。でも、まあ、スーパーで最後、ワールドで終わってるんで、ちょっともうこれしかないかなと。これしかないかなということです。まあ、今回、普通のまあシンポジウムと違って、まあ、ケムステーションの、まあ、バーチャルシンポジウムということで、はい、まあ、こういう格好もありかなという感じですね。はい、まあ、だけどね、この辺のなんかやつとか、なんかちょっと長文スポリマに見えなくなったりして、結構、いいなと。長文書の扉開くわけですよ。そうです。長文書の扉を開いていきましょう。はい。はい、じゃあ、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。では、まず、まあ、皆さん、もうご存知の通り、ケムステーションですけれども、もう、言わずと知れた日本最大の科学ウェブサイトでございます。で、設立が2000年の5月11日ということで、今年でなんと21年目。21年目。老舗ですね、もう。21年目。で、公開ページ数は、現在8893ページ、もうすぐ1万。すごいです。で、スタッフ数が、現在163名、スポンサーも30社以上と、非常に、日本の科学ウェブサイトとして、ビッグで、本当にすごい。もう私ももういろいろお世話に。お世話になります。学生さんも、ね、レポートの時には大変お世話になっているのではないかと思います。ケムステの出店なら大丈夫かな、みたいな。うん、なんか、ちょっとなっちゃう。はい。で、さまざまな賞をこのようにいただいております。はい。で、はい、まあ、次は、まあ、本シンポジウムにあたっての、説明と注意になります。まあ、今 YouTube で配信してますけれども、そちらには、この今 Zoom を使ってるんですけども、そこから5秒間ラグがありますので、まあ、ご了承くださいということです。で、質問や、感想は、その YouTube の、チャットの方に、書き込んでください。ツッコミとかも入れてもらえると、まあね、うん、我々としては嬉しい。そうですね、嬉しい。うん、はい、ということです。で、まあ、講演に対して、質問があると思いますけれども、まあ、それも、チャットに書き込んでください。あとは、著作権の関係もあるので、まあ、録画とかは、まあ、絶対、やめてください。よろしくお願いします。で、まあ、あとは、まあ、まだまだ試行錯誤中のイベントと言いながらも、もう14回、うん、まあ、ファシリテーターの衣装とか、まあ、ちょっと行き届かないところも、はあるかもしれませんので、まあ、ご容赦ください。よろしくお願いします。はい、続きまして、はい、まあ、今回のシンポジウムにあたっての、協賛企業がこちらになっております。こちらです。はい、こちらです。メルクさんと、東京化成と、あと、島津製作所さんです。講演の間に、CM がありますんで、そちらもご視聴よろしくお願いいたします。はい。で、これが、まあ、バーチャルシンポジウムの歴史ですね。はい、短期間でよくここまで、よくこんな数やりましたよね。もう14回ですよ。14回目。もう総勢、まあ、1.7 万人の、参加、延べ参加者です。そうですね。今回が、はい、スーパー超分子ワールド。うん。ちょっと異彩払ってまあ、だけど今後ももしかしたらね、これが新しいニューノーマルに。そうそう、これが標準になるかもしれない。これが標準になっていくかもしれない。これぐらいの。はい。あ、で、今週金曜日には、複合アニオンあとありますので、こちらもどうぞよろしくお願いします。817。あ、もう言っちゃった？あ、見せた。なんで見えないかも。今回の、はい、はい。あ、見えた。見えますよ。見えますよ。はい、今回の参加者数は817名。すいません、フライングしてしまいました。で、今回の、はい、趣旨説明ということで、まあ、スーパー超分子ワールドの超分子。うん、超分子ってなんだろう、やればやるほどいろんなものが超分子に見えてきた、うん、そう見えてくる。いや、奥深いし、すべてが超分子って言ってもいいんじゃないかぐらいに思えてきてしまう。いや、もうなんならね、本当に、うん、あ、そう、超分子のスタッフがケムステーションに実はあんまりいなくって、で、14回まで開催できなかったっていう経緯があるんで、はいはい、だからそんなに、だからみんな超分子のこと分かってるってわけでもないかもしれない。改めて長分子ということで、はい、これ長分子こういうのが代表的かなって思うのをここに今ちょっと書いてみました。まあ、まずは、まあ、なんだかんだ言ってもクランウェーテル、もうアルカリ金属が有機溶媒に溶ける、そんなバカなんていう、だから本当にもうすごいで、もうこういう、まあ、分子認識とかには、まあ、走りというか、まあ、今もそうかもしれないというようなものです。はい、で、こういうものもありながら、ベシクルミセル、まあ石鹸皆さんね使われてますけど、うん、その石鹸がミセル作って汚れを包み込んでっ
だいぶ変わりましたね。クラウン見えてるから。そうですね。だいぶ飛びましたね。だけどこれも長分子。だけどこれも長分子。石鹸の横はこれ何かっていうと、油凝固剤って書いてある。油凝固剤、こだわりの油凝固剤。油凝固剤だと思うんですよね。皆さん分かりますかね、油凝固剤、油固めて捨てるやつ。これ、顕微鏡で見ると、こんなんなんです。これ、もう、今の言葉で言うと、今の言葉じゃないかもしれないけど、低分子ゲル化剤、うん、で、もっと言えば超分子ポリマーでありますね。はい、そうですね。あと、その、石割君の頭と、分子マシン。分子マシン。分子マシン。はい、つい最近のノーベル賞で、皆さん記憶に新しいかと思うんですけど、はい、これ7日ですよね。7日。7日。もうこれ出た時はもう本当にびっくりしました。すごいなと思って、だんだんしかもレベルアップして、ちゃんと走るようになってきてる。どんどん、どんどんちゃんと走るようになって。最近ではレースまで開かれてる。いや、もうすごい。本当に夢がありますよね。いや、はい。エリンガ先生の講演見ると、この、車輪の動きをね、こうも体を使って、うん、表してくれる。そういうものから、で、要は、分子いろいろ認識したり集合したりっていうことで、そういうものって、何なのかなっていうと、生態系のシステムにもね、関係してて、言ってみれば生態システムが究極の超分子みたいな。ちょっともう人工でできることを考えると、ちょっともう生物体系はちょっと気持ち悪いくらいの機能が、出ちゃって、DNA とかも本当にすごく、ね、完全に分子認識してすごいなというふうに思ってます。美しいですね。こういうような、すごい幅広い、身近な分野ですね。分子と分子の相互作用みたいなものを扱う。そうですね。分子と分子の相互作用、非常に大事。でそれ言い出すと、やっぱり、もうあれだよね、もう全部の個体の中にはきっと何らかの分子間相互作用があるはずなんだから。そうですね。あるからこそ、やつらはこうギュッて。そう、だからそういうふうに見ることもできる。はい。はい、そういう、いろんなことを扱う、分子の相互作用を、考える、そういう、学問だと我々は思っています。はい。ということで、今日の講演者は、まず金沢大学の、坂田陽子先生、はい、で次、理学研究所の、宮島大吾先生、はい、で最後は、京都大学の、はい、星先生になります。これから皆さんの、講演聞かれると思うんですけれども、なんとなくこの順番になってるんですね。なっているという、最初、はい、クラウンエーテルから分子認識から始まって超分子ポリマーにということでしたけれども。きっと坂田先生の講演では、分子認識の話が、聞くことができまして、宮島先生の話では、超分子ポリマーの話が、はい、で大越先生は、の分子っていうのは両方あるんです、やっぱり、それがやっぱ本当に素晴らしい分子だなと思うんですけれども、講演していただきましょう。じゃあ、まずは最初の講演者の坂田先生、ご紹介をお願いします。金沢大学の坂田です。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあそれでは、宮島さん、よろしくお願いします。理研の宮島です。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは大越先生。はい、京都大学の大越です。お願いします。よろしくお願いします。はい、というもうここにもずっと書いてますけど、超スーパーな講演者の先生方です。はい、今日も本当に楽しみです。はい、じゃあということで、早速始めたいんですけれども、質問を拾っていただくモデレーターの、紹介をしていきたいと思います。これ、今画面に、見えてますのが、今回、質問を、拾っていただける、モデレーターの、方々です。まずは山内先生からよろしくお願いします。自己紹介よろしくお願いします。ですね、管学の助教をしております山内と申します。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは次、もがきさん、よろしくお願いします。もがきと申します。会社で、カオという会社で研究員をしております。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いしま す。それでは最後、キム先生、よろしくお願いします。はい、韓国から参加しております。韓国の大学ポステックで助教をやっているキムと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回の、はい、モデレーターの先生方も、はい、超分子に、携わって、来られた先生、はい、もしくは今携わっている、方々です。よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあということで、早速講演に移っていきましょうか。そうですね。はい。はい。